ゴロゴロしてる。どっちのゴロゴロなんだ？なんかほら、機嫌がいい時のゴロゴロと、機嫌が悪くてそれを回復するためにやるっていう。だからどっちもなんだよ。いいね、どっちも欲しいね。お前猫草食えよ、買ってきてやるから。好きっぱなんで。お前こっちは食ってんのお前。食べてる感じしないけペペすんな。今度猫草もう一回買ってきてみよど。お前それ好きじゃないよ。う。おい、一度。ちょっと塩食べないで、それまだ収穫前なんで。ちょっと歩ける？いや、今日はまだ早いよ。抱っこする？いいか、抱っこする。なんかしよいしょ。次は菜の花のところ。あれ、菜の花結構深くせんだよな、あれって。ここで見てカラスターがちょっと飛ぶじゃない。ここでしおちゃん運転したんだよ。知ってるって。そうだよな、覚えてねえな。詳しくはあそこです。そうだよな、あっちだよな、白。あそこです。あそこが白のトイレです。あ、そうだ、白、ここでお前ハッチャルと戦ったんじゃないの？多分この辺でやられたと思う。ねえ、かわいそうに。で、血出して帰ってきた。まあでもしょうがねえか、それが猫の世界だからな。別にハッチャルが悪いわけではない。よかったね、少し落ち着いて怖いんだよね。もし、おっかい抱っこしてくれって。怖い怖い怖い。ここで抱っこするかな。でも結構興味津々だね。だって家にはない匂いだから。白、せっかく外出たんだからさ、トットさん見ればいいのに。でも鳥がなければそっち向くよ。今いねえよ、トットって。なんか犬に見えるわ、こうやって見ると。ちっちゃい犬いるじゃん、このぐらいの。それ、じゃあ行くか。今日はここまで。少しずつ少しずつ。しろ。抱っこしてあげて。しろ。抱っこしておいで。はい、抱っこしてよ。うや。はい、よかったね。よし。はいだ。少しずつ慣れてきてるな。少しずつだな、白。ここの部分か。お魚、白、もう少しそこにメダカ入れっかな、おっと。あ、まだいないの？まだいない。あ、犬みたいじゃない。もう少しね。ほら、前は横にだってなったけど、立ってるよ。ちょっと慣れてきて。そうだな、もう少しきちんとこの水が生きた水になったら、メダカ入れたら追いかけるかな。犬みたい、犬みたい。帰る？帰ろう。抱っこするよ。おい。いくするよ。せーの。いちょ。はい、こうやって少しずつ慣れていけばいいな、白。これはもうね、ちょっと怒るから。そんな怒んねえよ。よし、はい、終わり。いいね。寒い。徐々に慣れてきそうで。白、今食い放題じゃね。食べちゃもうこんなことがあるなんて。よいしょ。さすがにほうきで吐いてチートイで取って入れるわけにいかない。うえ。よいしょ。しゅうちゃん臨時のご飯ですね。はい。本当は人間だったらこういうことするか。大丈夫、お家きれいだから。お魚のご飯です。はい。もう迷惑かかんない。ダメ。
握る握ったいや今が握ってるうんうんうんごめんねしろおしまいしゅうちゃんいくよどっちにする？奥なんか地面濡れてるよって。朝だからそうだよシロ、これが朝活だぞお前。朝活をなるべく早い時期に始めろ。もっと50前からだから朝活もっと早く始めてよかったよ。絶対早起きした方が気持ちいいな。気持ちいいというか豊かだ。これそう食わないでよシロ。来年なんなくなっちゃうよお前。あ、これ種作ってんの？うん、今から収穫するそろそろ。今週中に両方抜いちゃおう。ロースポールも。もういいよ。ほらあとほらなっちゃう。びしゃびしゃになっちまうとしろ。岡だよ岡だよほいで岡だよほらやっぱ物音にビビっちゃうね。抱っこしてますよってまだね本利すんうん汚れてるしょうがない本利すんだまあちょっと早いねしら。うわぁ野良猫思い出したらしおちゃんの野良猫好き。ほら毛がしろせっかく思うてんだからトトさん見たりでしょ。トッツさん見るよいねえのかな今どれ今いるか近くにね。いねえや。ちゃけるのブルーベリーな噛んでいいよ。5時前に結局汚れた。あ、ここも汚れてる。なんかほんと昔のお前みたいな。白だから目立つね。ほらすごいね。毛。毛そこに入れてねわかるかな。刺激はきっと受けてるだろうな、何かしら。なんか外行きたがるもん。ほんと。抱っこして連れてきて。おお、いいねいいね。抱っこして連れてきて。よし。全然普通でしょ前より。食べないよ。